はい、それではこちらの論文について、名古屋技術科学大学の角張が紹介させていただきます。まず概要なんですけども、まあ、ウェブで検索をするときのクエリで、まあ、動詞を含む場合の検索方法について、まあ、提案をしていまして、まあ、その結果として提案手法が従来の検索エンジンよりも優位な検索結果を得られるということを報告しています。まず初めにウェブ検索のエンジンというものは急速に近年発達していまして、ユーザーが自分の好きな欲しい情報というものを検索エンジンを通して情報を取得することができるようになっています。で、そのウェブの検索エンジンの精度の向上に貢献しているのがランキング手法で、このようなランキング手法があります。で、ここで問題になってくるのが、ユーザーが実際に選択した、書いたクエリによって、適切な結果が得られないという場合があります。例えばクエリの中に動詞や左辺名詞が含む場合は、その動詞とか左辺名詞の周囲の語が幅広い、その係り方にもよって、そのフレーズの意味っていうものが大きく変わるため、それが違うものとして認識されてしまうことがあります。具体的にはリンゴの木を育てる方法を知りたい、ユーザーがいたとすると、例えばリンゴを作るやり方っていうふうに調べたとすると、実際に調べてみると、リンゴを使った、料理のレシピっていうものが、多く、上位に表示されてしまって、リンゴの木を育てる、方法っていうものは、知ることができません。で、そこで、フレーズでリンゴを作るやり方というふうに調べてみても、そのリンゴを作るやり方っていうフレーズがその文章中にウェブのページ上の中にそのフレーズが出てこないので、対応する新しいテキスト、ページっていうものが出てこなくて、誤った意図とは違うページが表示されてしまいます。で、このような不適切な検索結果が得られてしまう要因として2つが考えられて、1つ目はクエリ内のキーワード間の関係性というものを考慮できていないという場合で、動詞や左辺名詞が示すキーワードに対して、その周辺語彙が目的語として働く場合を主語であったり手段として捉えてしまっていて、正しい関係性を得られていないので違う結果が得られてしまうという場合と、クエリのユーザーが使っている実際に用いたクエリの語彙とか表現というものがウェブ上で検索結果として得るために必要な条件と異なる場合で、先ほどの例のリンゴの木を育てる方法を知るためには、実際にウェブの表現ではリンゴの栽培っていう言葉が使われているので、リンゴ栽培とかそういう語を用いる必要があるということです。このような問題に大きく、このような問題に対して、提案手法では、最初に、ユーザーが書いた、クエリの、キーワード間含まれるキーワードの、関係性っていうものを、推定して、その検索意図に適した、キーワード、新たなキーワードっていうものを発見して、そのキーワードを用いて、その候補のクエリっていうものを、生成して、提示するというものになります。主な流れはこの表になっていて、ユーザーが動詞の含まれたクエリを入力すると、その入力されたクエリの中で、そのユーザーが一番知りたい中心となるキーワードを目的語っていうんですけども、そのキーワードとその動作を表す動詞のキーワードっていうものを抽出して、その2つのキーワードの関係性っていうものを調べて、でそれで、その関係性と同じ、その動詞の、キーワードと同じそれを、言い換えられるような、語彙っていうものを
こでまあ生成して、まあ、その生成した変換候補のまあ動詞っていうものを実際にクエリに当てはめて新しいまあそのクエリを作って、その中でも一番最もらしいものをまあ出力するというものになります。まあ、実際の具体例がこちらにあります。でまあより詳しく見ていくと、まあ、実際に、ユーザーが、まあ、与えた、まあ、その動詞のクエリを、まあ、キューとすると、まあ、入力された動詞クエリの中には、まあ、そのそれぞれの、まあ、キーワードがあって、まあ、その中の、まあ、動詞のキーワードを、まあ、KV とすると、まあ、その、実際の動詞の中で、キーワードの中でどれが一番そのユーザーが知りたいその話の中心の語であるかっていうものを抽出します。具体的にはリンゴを作るやり方ですと、リンゴと作ると作るやり方っていう2つのペアで実際に検索をしてみて、その検索の結果の文章に現れるその文章間の単語間距離っていうものを、それぞれ計算して、小さい方の単語を、目的のキーワードとする、実際にこの2つの例ですと、リンゴっていうものが、作るやり方、それぞれこの2つのペアよりも、単語間距離が近くなるので、リンゴっていうものが、目的のキーワードとなります。で次に人手で準備した助詞について目的キーワードと動詞キーワードに対のそれぞれの結びつきの強さっていうものを計算して、それぞれの動詞キーワードと目的キーワードのその関係性っていうものを推定します。具体的には助詞はが、はで、をっていうものを使用していて、これらの助詞っていうものは表層格でいうと動詞格の働きでいうと動詞主格と対象格と動作格っていうものを表しているその格を用いています。で、それぞれのキーワードの一番関係性が強い助詞っていうものを発見して、その関係性、どういう関係であるかっていうものを推定します。実際にそのリンゴを作るっていうものの関係性のスコア、この DF っていうものはリンゴをっていうもので実際に検索した時に検索結果として得られるその文章の数で、それ同様に、そのリンゴを作るっていうものの文章数と、その同じ、この結果の、積で表されます。でその中で一番、各助詞で当てはめて一番最もらしい助詞と、その関係性っていうものが得られたら、その動詞キーワード、動作キーワードの、その変換候補っていうものをまず求めます。その変換候補を求める方法には、各フレームを使うものと、ウェブ検索の結果っていうものを使う、2つを提案していて、まず各フレームの方法ですと、動詞キーワードっていうものを入力して、で先ほどの、推定した助詞っていうものの検索結果をさらに抽出して、その中で用例として現れる動詞の表現で最も頻度が高い方から100件変換候補の動詞として持ってくるやり方と、ウェブ検索の結果を得る方法では、実際に目的キーワードと推定した助詞で検索して、その中で得られた検索結果の50件を取得、その中で動詞をさらにその後ろに
伸ばし棒でくっつけてさらに検索をして、まあ、どんどんその動詞をどんどん得るという手法になります。で、まあ、変換候補の動詞が得られたら、まあ、実際にその最初に入力されたそのクエリの中の動詞と、まあ変換して実際にその提案する、まあ、そのクエリを、まあ、作ります。で、まあ、その変換候補は、まあ、たくさんあるので、まあ、その中で、まあ、どれが一番もっともらしい、まあ、優位性が高い、まあ、その変換候補っていうものを知るために、まあ、優位性を求めて、それで最も優位性が高い、まあ、そのクエリっていうものを提示します。で、まあ、優位性スコアは目的のキーワードと動詞のキーワードの候補がどれくらい一緒に出てくるかという狂気度を使うものと、あと最初のユーザーが入力したキーワードと、キーワードの動詞のキーワード、動詞と実際に変換候補として入れ替えるそのキーワードの類似度を使うものと、あと初期のクエリの最初にユーザーが考えたものの検索結果と、次にこの手法で提案するクエリの検索結果でどれくらい違う結果が得られているかっていうものをそれぞれの3つのものを使います。実際に実験したのは3つの手法で、この手法1っていうものが先ほどのこの優位性スコアの1を使っていて、手法2っていうものがこの1、2を使っていて、3が1、2、3を使っているものになります。で、実験は各フレームの手法で1、2、3で、あとウェブの検索手法を用いた123で、計6手法を実験しています。で、比較対象となるベースラインの手法は Google の検索エンジンを提示するクエリの推薦っていうものを採用していて、実際にリンゴを作るやり方っていうふうに入力したら、この10個のクエリの候補というものが提示されるので、これを用います。で、評価に用いたクエリはの例というものがこちらになります。で、今回の比較の評価尺度なんですけども、平均額順位で検索結果の上位の10位10件のランキングの中で正解のクエリがどれぐらいどれぐらいの順位であるかっていうものと、あと順位上位10件以内の正解クエリを一つでも含む評価クエリの割合っていうものを評価したもの、あと正解クエリで得られる検索結果の上位順位中に出現するその中で適切な意図通りに得られた文章の数っていうものを評価した3つでやります。で、実際の実験結果なんですけども、まず一番上のコンテインから分かるのがその手法123で、手法の3つの指標を使っているんですけども、指標が増えることによって、より精度が高くなっていることが、どちらの手法でも分かっていて、まさに各フレームよりも、ウェブ検索の、手法が、より高い精度で、正解クエリを求められているということが分かっています。あと、ベースラインの手法と、ウェブ検索の、この手法3で比較してみると、その意図通りにユーザーの意図通りに、検索結果が得られているのがこの、最後のこれが表してるんですけども、1.2 と、2.33なんで、約2倍最もらしいものを
出力することができている結果になっています。で、まあ、実際に手法が、まあ、提案した、まあ、クエリと、まあ、ダメな例がこちらになります。はい、以上で終わります。